はいどうもこんにちは、オニーです。今回はですね、私は初見ミラボリアスにこの体験で焼かれに行きます装備、はいそして、実装前ではありますが、対ミラボリアス体験装備も一応は考えてきましたので、簡単にですがご紹介いたします。もちろん実装後にはミラボリアスが楽になる体験装備や、立ち回りポイントなども、できれば動画にしたいなとも思っておりますので、少しだけ、ご期待いただければなと、思います。それではね、早速装備の方から見ていきましょう。はい、今回私は初見、広告体験アルレボを使用した、氷機連成のハイブリッド型体験装備で、ミラボレアスに挑もうかなと思っております。はい、カスタム強化についてはこのような形です。スキルについてはこのような形となっております。この装備、以前私がご紹介した、氷機広告体験という動画あるんですが、もうそれとほぼ一緒ですかね。装備につけてるスキルが多少違うぐらいですかね。実は高火力という、ため切りでも400から450、ためさんでも1000ダメージ近く、でフルコンボでは4000ダメージ超えと、実はかなりの高火力なので、その辺ちょっとね気になる方は良ければね、今画面上部にリンク、もしくは概要欄の方にもリンク貼っておきますので、よければ気になる方は、見ていってください。はい、装飾品はこのような形です。一応やはりこうぶっ飛ばしがどれぐらいできるのかも本当分かりませんが、スリガー装填スワップ、そして砲手銃、これでねバリスタ大砲、もうマップも見てみないと本当分からないんですが、従来で言うと激流装などが、やっぱシュレイド上はあるので、激流装のねダメージが 1.5 倍や2倍だともう全然違ってくるので、はい、といった感じです。初見は私はこの装備できます。そして、今回一応本当に想像でしかないですが、対策装備も組んできました。使用するのは広告体験アルレボになります。カスタム強化は会心回復属性に振っておりますが、属性は、防御がおすすめです。スキルについてはこのような形となっております。やはりね、挑戦者などを切ってその分生存などに、ね、回しています。特にこの装備だとラビーナ 4V ということで、非耐性がねマイナスだったので、そこを非耐性3で補ったという形ですね。ミラボリアスはおそらく火のブレスは多分健在なんじゃないかなということで、はい、あと砲撃手を、初めからつけてます。従来でいうとミラボレアス、シュレイド上には、ギミックとして激流装がありますので、この砲撃手によってその威力を2倍ということで、かなりね変わってくるかと思いますので、その辺も意識してます。はい、あと見切りを、挑戦者はありませんので見切りを7まで上げて、弱点とこう傷あり部位に関しましては非怒り時、怒り時ともに 100% で、開始が乗るような調整となっております。あと抜刀術技レベル2によって、見切りと合わせまして、抜刀斬り、や抜刀ためさんに関しましてはいかなる部位であっても、弱点とこう傷あり部位関係なく 100% 開始が乗ります。はい、あとおまけですが抜刀術力も発動しています。はい、装備については本当にお好みかと思いますが、初めはやはり不動や天身体力がの装備がおすすめかなといったところですね。はい、装飾についてはこのような形です。
はい、装備の方はね以上となります。なんとかね、ソロ討伐目指して、私も頑張ってみようかなと思います。それとね、地味に気になるのがミラーボレアスの体験の性能ですよね。従来のままですとブラックミラーブレードになるのかな。かなり火力高いイメージありますが、もう今からワクワクが本当に止まりませんね。はい、今回のね動画は以上となります。最後までご覧いただきありがとうございました。それではまたごきげんよう。また会おう。